こんにちは、平野由紀子です。この動画は入門から初級に進むピアノを練習している皆さんが新しい曲を選ぶ参考にしたり、またつまずいているところをちょっと乗り越える手助けができればいいなと思って作成しています。こんな素敵な曲がありますよとか、こんな曲動画にしてくださいなどのリクエストはお気軽にコメント欄にお書きください。今日練習するのはそよ風。どんな曲か聞いてみてね。タイトルの下に爽やかにと書いてあるように、風が通り抜けていくような素敵な曲だね。左手はドとソの音で書かれているよ。5番の指でド、1番の指でソを弾くようにセットしたら、最初の1段目は同じことを2回繰り返すよ。普天二分音符でドを3拍伸ばして1、2、3、次は四分音符でソを3つ、1、2、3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 というふうになっているね。3つ続くソの音を全部同じ重さ、大きさで弾かないようにした方が素敵だね。だんだんに軽くなっていくと、3拍子の感じが出るよ。そして2段目は最初の2小節はお休み。最後の2小節はソから始まって2分音符、4分音符、普天2分音符と全部違う種類の音符だから長さに気をつけて。最初のソは2つ、次のソが1つ、最後のドは3つだね。1、2、3、1、2、3。左手はこれだけ。右手を見てみよう。右手はドのポジション。親指1番がドのところにあって、順番にドレミファソのところに1、2、3、4、5の指をセットして弾けるから、それにまず準備したら、最初の2小節にスラがかかっているから音が途切れないように滑らかにつないで、ミソファミを弾く練習してみよう。スラーになっている時には1個ずつ音がと切れないで、3から5に行く時に次の音を弾いたら前の指を離すという練習をスローモーションでゆっくりやってみよう。次の小節も同じスラーになっていて、ソミドレ、そこで練習してみると、ソを弾いて離す前にミを弾いて、ミを弾いたらソを離して、次のドを弾くまでミの音はしっかり押さえて、ドを弾いたら離して、次はドを押さえたままレ。最初はゆっくりと2つの音が重なる時間を作ってみよう。ソからミ、ソを離して、次はミからド、ミを離して、次はドからレ、ドを離す。だんだん初めに弾いた音を離すタイミングを早くしていくと綺麗なスラーになるよ。指の番号で見てみよう。3、5、4、3、次は5から5、3、1、2、次は2段目はスラーが短くなっているね。3つの音、3つの音をつないでいて、レミファ、ミファソとだんだん音が高くなるから、何も書いてないけれど少しずつ盛り上がっていくといいよ。最初がレミファ、次はミファソ、最後レミレド。
つの音がきれいにつながるように練習して、だんだん大きくなるのも気をつけながら、指の番号で言ってみると、2、3、4、3、4、5、2、3、2、1。レミレドのドの音は力の強い親指で弾くけれど、フレーズの最後だから強くなりすぎないように気をつけよう。次に右手と左手のタイミングを合わせるために左手を弾きながら右手を歌ってみるよ。ミソファミソミドレレミファミファソレミレド。上手に合わせられたら最後に両手で弾こう。スラーが上手につながるように練習してみようね。それじゃあまたね。最後までご視聴くださりありがとうございました。今後も不定期ではありますが、新しい動画をアップしていこうと思いますので、もしよろしかったらチャンネル登録をお願いします。また気に入った曲がありましたら、グッドマークもよろしくお願いします。